ひろしのぼっちキャンプ。茨城のイケメンを探せという番組。6月の茨城へ一人ぼっちのキャンプに出かけます。ちょっと気が早いかもしれないけど、これ言っとくか。あらー、これジャングルじゃん。夏の初めの森と季節の味覚。ちょうどいいやろ。うまっ。8月28日夜10時放送。お楽しみに。